はい、昨日のクイズの答え。複合関係福祉。ね、この間、フェネバーね、フェンとエバー足したウェネバーっていうのをやりました。覚えてますか？で、その時に言ったんですけれども、複合関係福祉だからみんな使い方一緒だろうなんて思ったら大間違いで、whenever, however, wherever ね、みんな微妙に違うんだよ。今日は however についてやりましょうということで問題にしています。まあまあ、however 全部で3つ用法があるので、その違いをちゃんと分かってますかっていう問題なのね。うん。まあ今この短い時間では解説できないから、だから日曜日にしっかりやらせていただきます。で、ね、複合関係福祉って話したけど、これ複合関係代名詞もあるからね。whatever とかね。whoever とかね。whichever ってね。だから、なんとか ever は、ちゃんと分かってないと、まあ、多分みんな使えてないから、日本人はちゃんと使えてない人が多いんで、まあ、少しずつこの、ね、モーニングクイズでやっていきましょう。さて、今日の問題。頑張って。